前回のあらすじ。早く来ないかなー。いやー、今度こそとんでもなくブサイクな顔の持ち主のはず。ピーンポーン。キリタ。はいはいはーい。むふふふ。それではブサイクくんが入ってる宝箱を、おー、ぷんぷん。え？イケメンって、何でも許されるよね。ちょっと待てー、ちょっと待てー、お兄さーん。なんでこんなイケメンなの？え、おかしくない？私の描いた絵こんな感じだよ。どこをどうやったらこんなイケメンになるの？まあいいや、とりあえず起動させてみよう。起動させてみたらブサイクになるかもしれないし。あ、それともこのフードの中身はハゲチャビンだったりして。そうだ、そうに違いない。前についてる髪はフードの一部なんだ。ふふ、ハゲチャビンなら大歓迎です。それでは笑わせましょう。あ、そうだ、私の絵を見せてみよう。え？プツ。おお、笑いました。これでスイッチが入るはずです。はじめまして。もしかしてあなたは私のご主人様ですか？うんうん、いかにも私こそが次期大統領候補のイケメン実況者です。ピピピ、嘘を発見しました。嘘はいけませんよ。あ、はい。あ、そうだ、ねえねえ、今君が被ってるフードを外すことってできるかな？フードですか？はい、もちろんできますよ。おお、やっぱりできるんだ。ふふ、さあ、そのフードに隠されているピッカピッカの、一年生、波の頭部を見せてもらいましょうか。あ、じゃあフード取ってみて。よいしょっと。ふう、やっぱりフードはムシムシしますね。年中フード被ってる人は頭おかしいと思います。おお、落ち着けトライアングル。深呼吸してー、吸ってー、吐いてー。ふう、イケメンじゃねえかー。ふざけんな。なんで髪色がツートンなの？完全にイケメンがすることじゃん。しかもあのピアス何？超かっこいい。てかツートンの髪にピアスに整った顔。イケメン以外の何者でもないんですけどー。なかなかいい髪色だね。え、本当ですか？ありがとうございます。それにイケメンだね。いえいえ、そんなことありません。それを言ったらご主人様だって。え？すごく可愛いフードじゃないですか。いやー、フード可愛すぎます。フード、いいと思います。フードしか褒められてねー。これ完全に気を使ってもらってるじゃん。他に褒めるところないからフード無理やり褒めました感満載なんですが、ちくしょうねー。あ、ありがとう。嬉しいよ。いえいえ、それでご主人様、早速なのですが、私の名前を決めていただけませんか？あ、そういえば決めてなかったね。生放送で使ってたダングルはもう使っちゃったから。君は見た目ビジュアル系だよね。なら私がビジュアル系の中でも特に大好きな順次という人がいるので、君の名前は順次、とかどうかな？すごくいい名前だと思います。それでは私の名前は順次、よろしくお願いいたします。あ、でも男性だし、私じゃなくて僕の方がいいんじゃないかな？え、しかしご主人様は私と言っておられますが。私はオカマだから問題ないんです。なるほど。今心の中で距離を置いたよね？絶対ちょっと引いたよね？冗談だよ。冗談だからね。わかっております。私はそういうことは気にしません。君の体が一歩下がったように見えたんですが、気のせいかな？気のせいだよね？気のせいって言ってください。気のせいです。順次、帰っておいて。おっとそうだ、こんなことをしてる場合じゃない。この子を何としてもブサイクにしなくては。いや、一回研究所に抗議しに行った方がいいのかな？どうしよう。ご主人様、どうしたんですか？え、ねえ順次、少しブサイクな顔してみて。ブサイクな顔ですか？これでいいですか？うん。ダメだ、どうやってもブサイクにできないことがわかりました。研究所に抗議しに行きましょう。ここまでのご視聴、ありがとうございました。本編の方はお楽しみいただけましたでしょうか？もしお楽しみいただけたのでしたらこちらのチャンネル登録ボタンを押していただければ嬉しいです。スマートフォン、タブレットの方はこの動画の下にあるこのボタンをクリックしていただければ登録できます。それと、このシリーズをもっと見たいという方は、概要欄に前回の動画と再生リストを載せておきますので、よければ見てください。それでは次回もご視聴のほど、よろしくお願いいたします。